それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、あの人があなたに触れたいサインについて見ていきます。あなたの性的魅力に触れたいと思うとき、どんな時なのか、詳しく見ていきましょう。よろしくお願いします。まずはあの人が感じるあなたの性的魅力についてタロットカードから見ていこうと思います。はい、では見ていきます。はい、すごく素敵ですね。女帝のカード、ソードのページ、ペンタクル5番、そしてワンドの8、デビル、ペンタクル2番とペンタクルエースです。はい、すごく口づけしたいっていうのが伝わってきますね。あなたを自分のものにしたいんだっていうお相手のお気持ちっていうのが強く現れているかなと思います。近々あなたと近づけるチャンスと言いますか、肌を重ねるチャンスがやってきそうな気がします。それをものにしたいんだっていうお相手のお気持ちが強く出ていますね。また自分の理想が現実になったらいいのになっていう、そういう強い思いも溢れています。あなたが自分にとってものすごく色気があってセクシーだっていうことが伝わってきますし、どこかね、あなたに支配されたいっていうようなお気持ちもお相手持ってらっしゃるんですよね。癒しとともに虜になっているっていう気がします。支配されたいっていうところ、それは自分の気持ちがドキドキするからっていう理由なんですが、その一方で癒しも同時にあなたは与えてくれると、その癒しとドキドキどちらもくれるのがすごく魅力的で、あなたから目が離せませんっていうのが入ってきますね。今お相手が気になっていることっていうのは周囲の状況っていうのが入ってきます。あとはここにペンタクル5番があるので、あなたと肌を重ねる時間がなかなかつかめないと、そんなチャンスめったにないんだっていうふうに思っているか、またはやはり周りの状況的に少し厳しいなって思うところがお相手の中に感じているっていうのがあります。またここ両方を手にしているペンタクル2番がここに出てきているので、例えば時間がうまく使えない、時間管理がうまく行えないような今の現状にいる、例えば仕事が忙しいとか体調を崩していてデートする時間がなかなか合わないとか、連絡頻度が今落ちていたりとか、すごく会いたい気持ちが募っているんだけど、忙しさのあまりなんかね、連絡するのが後回しになってしまうとか、また逆にあなたの方からも連絡返ってくるのが遅かったりとか、今ちょっと噛み合わないんだとか、両立が難しいっていうのが出てるんですね。今の自分の生活とあなたと肌を重ねること、または今自分が思い描いている理想の形と現実と、ここの両立バランスがうまく取れていないっていうことが言われているので、どこかしらでバランスを崩している可能性があります。時間がないだったりとか、体調を崩しているだったり、仕事に追われていたりとか、理想と現実の間とか、そのあたりでどこかね、時間とかギャップが見られるかなと思います。でもそのギャップを埋めて自分の理想を手にしたいんだっていうところがお相手の正直な気持ち。そしてあなたとだったら一夜限りの恋と言いますか、お相手はそういうふうに考えてないんですけど、大本命として入っているので、あなたにだったらそそのかされて一晩肌を重ねて誘惑されてね、燃え上がるようになだれ込むかのように流れに身を任せるのもいいかなっていう、そんなお気持ちでもいるんですね。もし周りの状況がそれを許してくれるのであれば、ただね、燃えるように二人だけの甘い時間を過ごしたいっていうのがお相手のお気持ちとして出ています。あなたに感じている魅力というのは、やはりこのエンプレスが一番強いですよね。あなたはとても心豊かな存在であり、自分の心を満たしてくれるんだと。時々自分が迷ったり立ち止まった時に、あなたという存在が道しるべになっている。あなたがいるから自分が頑張れるとか、あなたが声をかけてくれるから元気もらえるとか、何かしらあなたの存在がお相手に影響を与えているようです。そしてこの方が最も望んでいることっていうのが、ここ急展開を表すワンドの8が出ています。滞っていることがあるんだったら、早くこれが
課題とかを乗り越えてあなたと肌を重ねていけるような展開になればいいのになとか、または急展開なのでばったりあなたと鉢合わせてそのまま意気投合して飲みに行ってとか、そういう妄想をしているということです。街角で会ってそのまま肌を重ねるところまで一緒にいたいとか、そういうね急激な流れっていうのを妄想されていますね。虜になっているっていうことです。これは愛と美を表す女帝のカードなので、あなたはまさにお相手にとって愛すべき存在であり、またあなたから愛をもらっているし、美しい存在だというふうに思っている、虜にもなっているっていうふうにお相手が感じるあなたの魅力っていうのが伝わってきました。今障害に感じていることとか、もし周りの状況とかですね、人間関係とかのことで考えていることがあれば、それを乗り越えていきたいなっていうのはここに出てきています。そのために努力するとか、時間を使うとか、成功のために自分で掴み取っていくために、自分でね豊かなものにしていくために、ここからまた始めていくんだとか、関係性を構築していく、もっと現実的なこと、つまり肌を重ねるってことに向けて動き始めていくっていうのが出てきています。なので間もなく近々お相手と肌を重ねる瞬間がやってくるのではないかなと思いました。すごくあなたの虜になっているよっていうのが現れています。ではあの人がどんな時にあなたに触れたいと思っているのか、場所、時間、シチュエーションなど詳しく見ていきましょう。まずカラーカードよりブロンズです。そしてオラクル・オブ・ザ・フェアリーより Wait for Winter、冬を待つというカード、そしてトゥルーラブのカードより、こちらはスピリチュアルマチュリティ、魂が成熟されていくっていうことと、そしてコミットメント、約束です。約束が出ているので、やはり確実にものにしたいっていう気持ちだったりとか、未来なんか近々、これ冬のカードも出てるので、この冬にはっていうのが伝わってきます。そしてドリームリチュアルよりエゴというカード、こちらは満月を表していますので、満月のタイミングが吉と出ています。今この動画をご覧になられて、直近の満月の日あたりがラッキーデーになる可能性が大です。トランプからももらっています。はい、ハートの2番です。ロマンチックですね。抱きしめ合っています。これもすごく2人の心のつながりっていうのを表しています。そしてルノルマンカードです。ガーデンと犬、ドッグのカードですね。何かお呼ばれするようなことがあるかもしれません。具体的な場所なども教えてきてくれています。こちらから具体的なシチュエーションもらっていきましょう。どうぞリラックスして目を閉じて聞いてみてください。あの人があなたに触れたいと強く願うのは、冬の夜が静かに包まれる頃、外には雪がしんしんと降り積もり、街の明かりに照らされて白く輝く結晶たちがどこか神秘的な光景を演出してくれています。寒さが肌を刺すような季節ですが、その冷たい空気の中であなたの存在はあの人にとって心を温める唯一の炎のように感じられるのです。場所は人々が集う華やかなパーティー、イルミネーションに彩られたガーデンが広がる中、ワインの香りが漂い、柔らかな音楽が耳元を撫でるように流れていきます。あなたはシンプルながらもエレガントな装いで周囲を魅了しています。そして軽やかに会話を交わしながらも、どこか他の誰とも違うオーラをまとっています。その姿はあの人にとって手の届かない雪の妖精のように感じられ、近づきたい、そして触れたいという衝動をあの人の中に芽生えさせます。時が進み、パーティーも佳境に差し掛かった頃、あなたとあの人は自然と人混みから離れ、庭園の片隅へと歩み寄っていきます。凍てつく空気の中、あなたの吐く息が白く舞い上がり、その光景にあの人は目を奪われます。月明かりが雪を輝かせる中、二人だけの静かな空間が生まれます。あの人の視線はあなたの首筋へと滑り、さらにはうっすらと赤く染まった方へと向かっていきます。その瞬間、あの人の心にはただ一つの願いが浮かびます。触れたい。あなたのその温かさに、そして
肌の柔らかさに。あの人はゆっくりと手を伸ばしますが、まだ触れるには至りません。指先があなたの髪の近くでためらい、その香りがあの人の感覚をさらに刺激します。触れてもいい？と低く囁くその声は、あなたの心の奥を震わせるような響きを持っています。そしてあなたがわずかにうなずくその仕草。それがあの人にとってすべての制約を解き放つ合図となります。あの人の手がそっとあなたの肩に触れる瞬間、冷たい冬の夜が溶けるような感覚が広がっていきます。その手のひらから伝わる熱は、ただのぬくもりではなく、抑えきれない情熱と深い愛情を宿したもので、あなたの全身を包み込んでいきます。あの人はあなたを引き寄せ、その瞳の奥にある秘密を解き明かすように見つめ、やがて触れた指があなたの頬を優しく滑り、そのまま唇へと吸い寄せられる。そんな官能的な瞬間が二人の間に流れます。この触れたいというあの人の欲望は単なる肉体的な衝動ではありません。それはあなたとの距離を埋めたいという切なる願いであり、魂の奥底から湧き上がる愛の印です。冷えた空気の中で交わる二人の熱がやがて夜を溶かし、新しい愛の物語を紡いでいくのです。あの人の指先があなたの頬から首筋へと滑るにつれ、その動きは次第に熱を帯び、同時に驚くほど繊細です。雪が降りしきる夜、月明かりが二人の影を薄く映し出す中、触れ合う肌の感覚は冬の冷たさを溶かすほどの熱を持っています。ふとした瞬間、あの人があなたの顔を引き寄せ、唇が触れ合う。そのキスは最初、雪の結晶のように儚く柔らかいものでしたが、次第に深まっていき、あの人の抑えられない情熱が溢れ出していきます。あなたの心臓は高鳴り、あの人の吐息が耳元に届くたび、全身がその熱に包まれていくのを感じます。やがてあの人はあなたを抱き寄せ、そっと人目を避けるようにガーデンの奥へと導いていきます。イルミネーションの光が薄れるその場所には、小さな建物がひっそりと佇み、雪に覆われた木々が二人だけの隠れ家をかたどっています。あなたが建物のベンチに座ると、あの人は膝をつき、あなたの瞳を見つめながら、その唇であなたの手の甲に触れます。触れてもいい？と囁くその声には、抑えきれない渇望とあなたを大切にしたいという思いが混じり合っています。その問いに小さくうなずいた瞬間、あの人の手が再び動き出します。肩から鎖骨、そしてあなたの背中へと触れるたびに、その動きには一切の迷いがありません。あの人の手のひらから伝わる熱が、凍てついた夜の空気の中で、あなたをじんわりと溶かしていきます。呼吸は浅くなり、鼓動は早く動き、互いの吐息と鼓動で満たされていきます。あなただけが欲しい。あの人が低く囁くその声に、全身が震えるような感覚を覚えます。手のひらがあなたの腰に回され、そのまま体を優しく引き寄せられます。その動きには焦りではなく、あなたを大切に扱いたいという静かな熱が感じられます。二人の距離が完全に消え去ると、あの人の唇が再びあなたの首筋に触れ、そのまま肩、そしてデコルテへと降りていきます。その軽やかな動きの一つ一つがあなたの感覚を研ぎ澄ませ、冬の夜を忘れさせるほどの官能的な熱を生み出します。その後、あの人はあなたをそっと抱き上げ、静かに建物の中へと足を運びます。たどり着いたのは暖炉が灯るプライベートな部屋。柔らかな明かりが二人の姿を照らし、窓の外には舞い降りる雪が静かに積もっています。部屋の中の空気は暖かく、外の凍える寒さがまるで嘘のように思えます。あの人がそっとあなたをソファーに座らせ、その前に膝をつきます。熱い眼差しで見つめながら、あの人はあなたの顔に触れると、こんな夜を夢見ていた、と静かに囁きます。その声に込められた深い思いが、あなたの心を完全に満たしていきます。あの人は丁寧に、けれども抑えきれない情熱を持って、あなたの髪に指を絡め、首筋に唇を滑らせます。
その触れ方は時間を忘れさせるほどに濃密で、あなたの心も体も次第にあの人に溶け込んでいきます。お互いの鼓動が一つに重なり、吐息が交わるたび、二人の間には言葉以上の何かが満ちていきます。そしてついにその瞬間、お二人の間にあったすべての境界線が消え去り、完全に一つになるのです。夜が更け、外の雪が静かに降り続く中、二人はお互いのぬくもりと愛情に包まれて、これ以上ないほど深くつながったことを確信します。その夜、あなたとあの人の世界は一つになり、忘れられない愛の物語が刻まれていくでしょう。こちらがお相手がどんな時にあなたを求めているのか、触れたいと思うのか、具体的なシチュエーションでお届けしていきました。なんか心にスッと入ってくるような、そんな内容でしたね。そしてあなたのために体を鍛え上げているというお相手の様子が伺えます。とても体力があってタフなお相手、そしてあなたのそばにいてくれるというように感じますね。二人で一つになることによって、このお二人の次元がより高いレベルへと引き上げられていくかのような、そんな物語だと思います。約束とあるので、デートの約束ができるとか、二人で会うチャンスが近々訪れると思います。冬の満月の季節。あとはお選びいただいたオラクルカードからもメッセージをもらっていきます。こちらから癒しのメッセージもらっていきます。あなたの心を解き放つ時が来たとこのカードは告げています。あなたの心はそっとあなたのそばに寄り添い、癒しの道を共に歩んでいます。あなたの本当の姿、その優しさも少し揺れるような不安も、すべてが美しいあなたの一部です。簡単には見えないかもしれないあなたの心の繊細さ、それを大切に思っている人が必ずそばにいます。無理に強がらなくてもいいのです。涙を流すことも自分の気持ちを認めることも、あなたにとっては大切な時間です。夜でも朝でも心が求めるままに感情を解き放っていきましょう。溜め込んできたものを手放すとき、あなたの心は軽くなって新しい一歩を踏み出していきます。一度立ち止まって静かに深呼吸をしましょう。手を胸に当て自分自身を感じてみてください。大地からの癒しの力があなたを包み込んでいます。その優しいエネルギーがあなたの心の傷を癒し、新しい希望を育ててくれるでしょう。あなたはもう十分頑張ってきました。今はゆっくりと休みましょう。その流れに身を任せるように、過去の重荷をそっと手放しましょう。そして新しい未来を迎える準備を始めてください。あなたの心はまるで一輪の美しい花のように咲き誇ります。焦らなくていい。ゆっくりとその花を育てていきましょう。あなたにはその力があります。自分を信じて。という癒しのメッセージでした。ご自身の中で抱えている不安も、お相手がそばにいてくれることによって癒されていきます。このお相手があなたの心の重くなっているものを軽くしてくれるような存在であり、ずっとそばであなたを守ってくれるような存在だと思うんですね。二人のご縁が、つながりが深まっていくこの冬になると思います。今回はあの人があなたに触れたいサインや、どんなシチュエーションを妄想しているのかというのをお伝えしていきました。お二人、この冬急接近期待できますので、ぜひ備えてください。応援しています。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、あの人があなたに触れたいサイン、あなたに感じている性的魅力についてお伝えしていきます。よろしくお願いします。今回はあの人の妄想を含め、どんなシチュエーションであなたに触れたいと思っているのか、シチュエーションを含めて詳しくお伝えしていきます。まずはタロットカードであの人が感じるあなたの性的魅力についてお伝えしていきます。
はい、それではこの7枚で見ていきます。そうですね、今カップのエースっていうのも出てきているので、つい最近になってお相手が自分に優しくしてくれるようになったとか、言ってしまえば甘えてきてくれるようになったとか、可愛らしい一面を見せてくれるとか、素顔と言いますか、本音を見せてくれるような、あと明るい気持ちを持って自分に接してくれているような、何かが変わったなっていうふうに思うようなあなたもいるかもしれません。変化した明るい方向へと、お相手がなんか自分のこと好きなんじゃないかなって思うような素振りを見せてくれるような、そういう気持ち、あれこれってもしかして勘違いなのかな、そうじゃないのかな、自分って特別に思われてるんじゃないかなって、そういうね、そういう感じがする、ドキドキワクワクするようなのが伝わってきますね。お相手の方ももしかしたらあなたと同じ職場にいて立場が上の方だったりとか、職場が別々だったとしても、店員さんとお客さんのように何か垣根があったんですけど、最近それがなくなって仲良くなり始めたとか、プライベートでつながり持てるようになったとか、前よりぐっと距離が縮まったようなことをあなたが感じるんじゃないかなと思いますし、お相手もそのように感じています。最近になってあなたの前でくつろげるようになったというか、弱いところも見せられるようになったとか、前だったら常に自分が気を張っていて、かっこいいところとか美しい自分であらなければいけないとか、そういうことを考えていたんですが、今はどちらかというともう少し柔らかくて、ありのままの自分を見せてもいいんだ、あなたは受け止めてくれるとか、そういうことを考えています。同じコミュニティとか職場に属している可能性が高い、もしくはお相手が最近になって一緒の職場から移っていったっていう可能性もあるんですが、どこかしらつながりの場所っていうのがあるような気がします。で、そして今お相手はすごく自由にのびのびとあなたに対して接していられる。それは職場が離れたからかもしれないし、コミュニティからね外れていったからかもしれないんですが、また同じ場所にいたとしても、今距離がぐっと縮まったような、そんな感覚がお相手の中で芽生えています。恋する気持ちっていうのが現れているので、あなたに対してもちろん興味津々だし、もう性的対象としても見ているし、恋愛対象に入っているし、今溢れてくる思いでいっぱいなので、明るい気持ちとかドキドキする気持ちでいっぱいなので、これから先がすごく楽しみなんですっていうお相手の様子が見えています。たとえそれがどんなに困難な道だったとしても、決して手放すつもりがないんですっていうペンタクルエースが出てきてるんですね。とても大切にしていきたいと、大切にしていきながら始めていきたい、口づけしていきたいほどあなたを愛おしく思っている。中には争い事っていうのが起きるかもしれない、対人関係の揉め事だったりとか、またはあなたとお相手との間の喧嘩もこれから起きるかもしれないけど、それでもあなたを手放すつもりはありませんっていうのがお相手があなたに伝えてきてくれていることです。どんなことがあっても自分はあなたを手放す気がないし、諦めるつもりもないんですって。なのでもしかしたらライバルの存在っていうのをお相手が感じているかもしれないし、あなたのところにもソードの2番って言って、少し自分の本音を抑えて今のお相手との関係性を保とうとしている様子が見えるので、なので例えばパブリックな場で一緒なのかなっていうふうに思ったんですね。またはお友達同士だとしても、自分の本音をちゃんと言えていないようなあなたっていうのがお相手から見たあなたの様子として入ってるんですね。だからこそもっと本音を出し合っていって話し合っていきたいとか、向き合って同じ方向を向いて明るい未来に向かって歩んでいきたいとか、もし障害があるんだったら一緒に乗り越えていく気持ち、姿勢を持っていくっていうのがお相手の気持ちです。諦めたくないっていうのが入っていますね。ということで、もしかしたらあなたがすごくモテる方で、他にもパートナー、ライバルがいるのかもしれなくて、そこに果敢に挑戦していくお相手、または周りの環境やライバルがいなかったとしても、お相手はどんな障害があっても乗り越えていくんだ、どんな壁があっても乗り越えたいっていう思いが出てきていますし、あなたとのことかもしれません。本音をもっと聞きたいな、もっとお話ししてどういうこと考えてるんだろうとか、どういうことで感じてくれるんだろうかとか、笑ってくれるのかなとか、そういうことを考えてると思いますね。はい、ということで、この方があなたに触れたいサインっていうのをオラクルカードを使って出しています。こちらから細かく
シチュエーションを踏まえて見ていきましょう。すごく大切にしていること、あなたに会える時間がすごく愛おしいんだってことがすごく伝わってくるので、なんか2人きりになかなかなれないとか、今は離れてしまってなかなか一緒になれないとか、そういうような間柄なのかもしれません。カラーカード見ていきます。シルバー、粘り強くやり遂げる。まさにこのワンドの7番も粘り強く取り組んで諦めない姿勢っていうのを表しているので、これも似たようなところがありますね。粘り強くやり遂げる。そして自分をひいき目で見てほしいなっていうお相手の願望も含まれていますので、その他大勢ではなくてお相手っていう風に特別視してほしいっていうのも出ています。あなたの中では十分に特別に好きだって思ってるんだけれども、それをあえて表に出さないようにセーブしているところもあるかもしれないですね。それを出してほしいっていうふうに思ってるかもしれません。オラクル・オブ・ザ・フェアリーからです。モチベーション、明るいカードが出ています。あとはトゥルーラブ・オラクルより2枚もらっています。アバンダンス、とこちらはですね、人生の目的、心の声に従って心の示す方向へ進んでいく、あなたのライフ、生き方の目的について、というカードも出ています。そしてドリームリチュアルからはこちらのカードです。このカードは忍耐を表しています。なんかね、粘り強く取り組むとかやり遂げるとか諦めないとか、そういうカードが続いていますね。ただその取り組んできた先には豊かさが待っているよとか、明るい未来が待っているよっていうのが言われている、心の示す通りに進んでみてっていうメッセージも入っているかなと思います。トランプからは4番のカードですね。そしてルノルマンカードからはマウス、ネズミのカードと、こちら花束、ブーケのカードが入っています。嬉しいこともありそうだけど、同時に何か悩ませていることが今現状ありそうだなっていうのも同時に感じます。2つ両方あるかなっていうのがありますね。だから忍耐強く粘り強く取り組んでいかなければいけないことと、受け取る豊かさ、サプライズ、どっちもあるような、そんな現状が伺えました。ではここから目を閉じてリラックスした状態で聞いていただきたいのですが、お相手が今考えているあなたとのシチュエーションについて、あなたに触れたい際についてお話し進めていきます。あの人があなたに触れたいと思うのは、桜が咲き始める春先の穏やかな夜です。時計の針が夜の9時を指し、街の喧騒が少しずつ静まり始めた頃、2人は人気のない川沿いのベンチに並んで座っています。空は濃い藍色に染まり、柔らかな月明かりが川の水面に反射しており、どこか幻想的な雰囲気を作り出しています。遠くから聞こえる風に乗って桜の花びらがハラハラと舞い落ち、甘い香りが2人を包み込みます。その夜、あの人の心は緊張と期待で静かに揺れていました。いつもは粘り強く物事をやり遂げるあの人も、この瞬間だけは慎重でありながらも抑えきれない感情に胸を焦がしています。あなたの横顔にそっと目を向け、桜の光の下でほんのり赤らんだ頬や唇の動きに目を奪われるたび、あの人の中の触れたいという思いが高まっていきます。ふとした会話の間でも、あの人は指先で無意識に自分のひだを撫で、そして少しだけ迷いを感じているかもしれません。触れていいのかどうか。しかし、あなたの笑顔や風に揺れる髪を優しく払いのける仕草を見るたびに、その迷いは静かに溶けていきます。触れたい。その願いがただの一瞬の欲望ではなく、あなたを包み込みたいという深い愛情と結びついているからこそ、あの人はこの夜を特別なものにしたいと感じています。静寂が2人の間に訪れた時、あの人はゆっくりと手を伸ばします。まるで桜の花びらが落ちているような優しく繊細な動きで、あの人の手があなたの手に触れた瞬間、その温かさにあなたも心が震えます。その触れ方は決してせかすものではなく、まるで永遠にこの瞬間を味わいたいかのように、じっくりと確かめるような仕草です。その後、あの人は静かにあなたの名前を呼び、耳元で囁くような優しい声でこう言います。
こうして触れていたいってずっと思っていた。その声には単なる感情ではなく、あなたを大切にしたいという確固たる意志が感じられます。その言葉と触れた感覚があなたの中に新しい感情を呼び覚ます。まるで春の訪れそのものが二人の心に宿るように。その夜、桜の香りとあの人の触れる手のぬくもりが時間を忘れさせるほどに甘く、官能的な記憶として二人の間に刻まれるのです。夜が深まっていき、周囲がさらに静けさを増す中、二人は自然と寄り添うように体を近づけます。川のせせらぎや時折聞こえる風の音さえも、まるで二人だけの世界を引き立てるための BGM のように感じられます。あの人はあなたの手をそっと握りしめると、ふとした沈黙の中で瞳をあなたに向け、まるで瞳で語りかけるかのようにじっと見つめてきます。その視線は言葉以上に深い感情と欲望を秘めており、あなたの心を静かにかき乱します。あの人の指先があなたの頬に触れる瞬間、その温かさが電流のように全身を駆け抜けます。あの人は優しくあなたの顔を両手で包み込み、少しずつ距離を詰めながら唇が触れる瞬間を待つかのように、ほんの一瞬ためらいます。そのためらいはあなたへの敬意と二人の間にある特別な感情を確かめたいという思いの表れです。そしてついにそっとあなたの唇に触れると、その甘い感触に時間が止まったような錯覚を覚えます。キスが深まり、あの人の腕があなたの背中を引き寄せると、二人の距離は完全になくなります。そのぬくもりと体温を感じながら、あの人の声がかすかに耳元で響きます。こんな風にあなたを感じたかった。ずっと。その言葉の中に隠された愛情と情熱があなたの心を揺さぶります。その後、あの人は静かに立ち上がり、あなたの手を取ると川沿いの小道を歩き出します。近くにある静かなホテルへと向かう途中、あの人の手のぬくもりと隣を歩く気配がこれから起こることへの期待感を高めます。部屋に入ると月明かりが差し込む静かな空間が二人を迎え入れます。あの人はあなたをベッドの隅に座らせ、肩にかかった髪を指先でゆっくりと払いながら、大丈夫？と囁きます。その優しさに心を解かれたあなたは、ただうなずくだけで精一杯。そしてあの人は再びそっと唇を重ねながら、あなたの頬や首筋に触れる手を少しずつ滑らせていきます。その触れ方は決してせかすものではなく、まるであなたの反応を一つ一つ確かめるかのように慎重で繊細です。二人の吐息が重なり、あの人の体温がさらに身近に感じられる頃には、すべての迷いや不安が消え去って、お互いの存在だけが心に満ちています。あの人の動きには情熱がありながらも、どこか粘り強さを感じさせる落ち着きがあり、その一つ一つがあなたの心と体を解きほぐしていきます。やがて二人はすべての言葉を超えた形で心を通わせ、一つになります。その瞬間、外から聞こえる風の音さえも遠く感じられ、ただあの人の息遣いと鼓動だけがあなたの世界を満たしていきます。桜の香りが漂う夜、二人のつながりは体だけではなく魂まで溶き合うような深いものへとなり、やがて静かな満足感と幸福感に包まれながら眠りへと導かれるでしょう。というお相手の妄想シチュエーション、どんな時にあなたに触れたいと思うのかというのをお伝えしました。桜が咲き始める頃にというのがあったので、春先のあたりにチャンスが訪れそうです。そしてこちらのドリームリチュアルのカードは上弦の月を表しています。冬から春にかけて、特に春先のあたりの上弦の月がラッキーチャンスとして捉えてください。上弦の月いつかなっていうのを調べると何月何日ってすぐ出てくるので、ぜひチェックしてみてください。そしてお選びいただいたオラクルカード、こちらからもメッセージをもらっていこうと思います。こちらのカードから癒しのメッセージです。今はただ世界の優しさに身を委ねてみてくださいと出ています。あなたはこれまで本当によく頑張ってきました。
時には不安や迷いに立ち止まることもあったでしょう。でも大丈夫。あなたには確かな力と勇気があります。それを忘れないでください。もし今疲れているなら、無理をせず一息ついてみましょう。静かな場所で目を閉じて大地を感じてみてください。深呼吸をしながら心穏やかにしてみましょう。ゆっくりでいいんです。焦らなくても大丈夫。あなたには進むべき道を見つける力があります。周りの目や評価を気にする必要はありません。大切なのはあなた自身が自分を愛し、自分を信じること。これまで歩んできた道はすべて今のあなたを作る大切な一部です。それを誇りに思ってください。そしてどうか自分に優しくしましょう。少しずつでいいので自分を許し、温かく包み込んであげてください。あなたの心はしっかりと支えられています。世界はいつもあなたを受け入れています。その優しさとぬくもりに身を任せ、安心して歩き続けてください。あなたは強く美しくかけがえのない存在です。はい、という癒しのメッセージをお届けしていきました。何かね、待ちわびていた嬉しいことが近々訪れそう。同時に今抱えているストレス、困難に感じていることっていうのもお相手と共に乗り越えて、心の声に従って動いていくと豊かさが見つかっていく、発掘されるだろうっていうことも表していました。はい、ということでこちらのメッセージもぜひお受け取りください。今回はあの人があなたに触れたいサイン、シチュエーションとして具体的にお話ししていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、あの人があなたに触れたいサインについてお伝えしていきます。あの人が感じるあなたの性的魅力についてもお伝えしていきます。よろしくお願いします。では、タロットカードを使って先にお相手があなたに感じること、性的魅力について見ていきます。はい、それでは見ていきます。タロット補足、タワーの補足で出していますペンタクル8です。あとはつなれ人ですね。あとそうですね、ペンタクルクイーン、タワー、ワンドのキング、ジャスティス、ワンドの5番、ペンタクル2番、カップの8番です。タワーの補足にペンタクル8とつなれ人、こちらで見ていきます。あなたのことを恋愛対象として見ていますし、性的魅力も感じています。ここで一つ感じるのが、お相手がそのあなたと、禁断の恋と思っているか、運命の恋というふうに思っているか、何か特別なものを感じているなというのを感じますね。そしてあなたと、それでもね、あなたと結ばれるんだっていう、その何か直感的なものが今働いていると思うんですね。周りにもし2人の関係を邪魔するような人がいるとか、反対するような人がいたとしても、それを2人の愛の力で乗り越えたいっていうのがお相手のあなたに対するお気持ちです。性的魅力としては、あなたの体つきっていうところに、あと心の芯の強さですね、凛とした美しさっていうところに惹かれています。内面ではなくて外見で言えばもう肉体美なんです。あなたのその体のラインですね、丸みだったりとかがっしりした体型とか人それぞれあると思いますが、お相手はあなたの体つき、体のラインが好きだっていうのが伝わってきます。そのあなたの体を見るたびに自分の心が燃え上がる、心というか体が反応してしまうんですっていうのが入っています。大きく心揺さぶられるぐらいあなたの魅力、フェロモンっていうのが出てきています。それは周りにそうですね、何か反対されるような
または自分が我慢を強いられるようなそんな現状ではあるんですが、それでも自分の気持ちを伝えていきながら、あなたと2人で歩んでいく道を今探しているっていうのを感じますね。なので今まだ肌を重ね合っていない、または肌を重ねる感覚が少し空いていたりとかもするんですが、それで一人で家の中であなたのことを思いながら思いを馳せているっていうところが、感情を高ぶらせているっていうのが見えています。忍耐のカードも出ているので、状況が改善するまではしばらく耐えるかなって思っていたり、今タワーで揺れるような出来事があった、または心が揺れるようなことがあっても、これは自分が力強く乗り越えていくんだっていう意志がしっかりと固まっているので、ここは揺らぐことないんじゃないかな。何かがあったからあなたを嫌いになっていくとか離れていくとかではなくて、ここ絶えず自分で取り組み続けるっていうのが補足で入っているので、あとお仕事を表すカードなんですね、ペンタクル8っていうのは。なので仕事面で今お相手が揺れるようなことがあったかもしれない。できれば動きたくないのに移動になってあなたと離れ離れになってしまったとかっていうことを感じます。または一生懸命頑張っていても今は成果がなかなか出なくてどうしようかっていうところにいるとか、または社内恋愛のあなたとこれからどうしていこうかなってことを考えていたり、周りの人に知られないように自分たちの恋愛関係を育んでいたりとかするのかもしれません。このジャスティスがそれを表しています。たとえ困難なことがあったとしても、お相手は粘り強く耐えながら過ぎ去っていくのを耐えるっていう感じがします。戦うっていう選択肢もあるんですが、どちらかというとこのお相手は耐えてことが過ぎていくのを待つとか、自然と淘汰されていくのを待っていくような、そんな流れになっているのではないかなと思います。あと課題点のところにバランスを表すペンタクル2番のカードが入っていて、何かと何かのバランスなんです。あなたとお相手のバランスかもしれないし、お相手自身の時間や体力、生活とか、そうですね、そのあたりのバランスっていうところで両立するのがなかなか今は難しいってことを感じています。だから争うべきなんですが、戦っていくべきなんですが、バランスがうまく取れるように自分で抗っていくことも必要だとは思うんですが、でもこのお相手は耐えることを優先しています。そして毎日毎日日々あなたを思うのは変わらず持ち続けているので、その結果どうなっていくのかって言ったら、2人で場所の移動っていうのが入ってくるんですね。例えば周りの人にとらわれないような他の世界に自分たちだけの空間を作るとか、2人きりで会えるような空間を作るとか、プライベートのやり取りを密にするとか、そうですね、そのパブリックな面とプライベートな面の両立っていうことをこれから目指して動かれていくような気がしました。ただしだからといって仕事面をおろそかにするとかではなくて、どちらもうまくやっていけるようにっていう感じがします。あなたがすごくあなた自身も大切に思っているものがあるから、何かを守っているような気がします。それは自分の価値観かもしれないし、自分の生活のことで大事に思っていることがあるのかもしれない。あなたも大事に抱えているものがあるから、お互い大事だって思っているものをそれぞれ持ち寄りながら、そして一つになっていきたいよねっていうようなお相手の願望が見えています。ワンドのキングも出ているので、たとえ何か今現状苦しいなと思うことやびっくりするようなことがあったとしても、立て直していくモチベーションや活力、情熱っていうのはずっと燃え続けています。なので何かがあっても立て直していくでしょう。耐えながら変えていくっていうような感じがしますね。はい、以上がお相手が感じるあなたに対する魅力や今のお気持ちでした。または価値観が変わるってことも言えているかもしれません。例えばあなたに対して今まで抱いていた好印象的なイメージ、いいなって思っていたことが違う側面から見て、こういう刺激的な一面もあったんだっていうことに気がつくとか、例えばですが今までおっとりしていて大人の女性っていう風に見ていたんだけど、実は無邪気な一面もあって自分の心をドキドキさせるような存在なんだってことに最近気がついたのかもしれない。そしてあなたと一緒になりたいとか近づきたいっていう気持ちを隠し持ちながら
日々思い続けているとかっていう気がしますね。ずっと遠くから見ていたり、近くにいるんだけどなかなか触れたりとかしてこないようなもどかしいような気持ちも感じ取られます。ではこの方があなたに触れたいサインということで、具体的に見ていきましょう。今回オラクルカード、ルノルマンなどを使って出しています。まずカラーカードから見ていきます。ブリリアンス、光沢、自分の輝きを発見する。オラクルオブザフェアリーからはBelieve in Magic、魔法を信じる。そしてこちらがデバインマスキュリンといって聖なる男性性です。お相手の、その見てる方がね、性別問わずなんですが、お相手のこの勇気ある行動や情熱的な動きっていうのを表しています。そしてこちらのカードです。このカードっていうのが争い事から解決される、争い事が収束するっていうことを表しています。今そのお相手のところにもタワーが出ていたので、揉め事から落ち着きさを取り戻すよってことが言われていますね。あとはこちらのカードです。このカードは認めるっていうことを表しています。そして同時に満月も表しているので、満月の時期がラッキーでラッキーチャンス。この動画を見たタイミングから次の満月とか次の満月あたりを参考にしてください。ルノルマンからはレディー、これはあなたを表しています。そしてタワー、こちらもねタワーのカードが出てます。ルノルマンのタワーとタロットのタワーは少しニュアンスが違うんですが、同じタワーが出てるということ。そしてトランプからは11、ダイヤの11が出ています。ここからお相手があなたに触れたいと思うサインについて詳しくお話ししていきますので、どうぞ今リラックスした状態で目を閉じながらぜひ耳を傾けて聞いてください。あの人があなたに触れたいと思う瞬間、それはまるで月の光が雲の切れ間から地上を照らすかのような特別で静かなひとときに訪れます。場所は夜空を仰げる塔のような場所。高いところから街の明かりを見下ろせる静かな空間です。または2人だけのプライベートな時間が流れる場所です。そんな中、あなたが目を閉じ、自分自身の内面と向き合うように深い呼吸をしている姿を見たとき、あの人の中で抑えきれない感情が芽生えます。あの人にとってあなたは特別な存在。あなたが自分自身の輝きを見つけ、まるで光り輝く宝石のように自信をまとった瞬間、あの人の心は魔法のような感覚が広がっていきます。まるで夜空に躍るオーロラのリボンのように、あなたが発する目に見えない魅力に吸い寄せられるかのような感覚です。その輝きはあの人にとって癒しとなり、不安を溶かす力となることを無意識のうちにあの人は感じているのです。特にあなたが一日の疲れを癒すように窓辺で月を見上げたり、自然と触れ合う時間を大切にしているとき、あの人はナチュラルなあなたにそっと近づきたくなります。言葉にできない静かな共鳴があなたの内なる強さとあの人の守りたいという気持ちをつなげていくのです。あの人はただ触れることであなたを癒し、守り、そしてその瞬間を永遠にしたいと願っています。それは争いや困難を乗り越えた後の再会のように深い理解と絆を伴うものです。二人の間に起こる些細なすれ違いさえも、その瞬間には全てがほどけ、ただ心と心が触れ合う時間だけが残ります。あの人は自分の手であなたを優しく包み込むことで、あなたにここにいる、これからも一緒にいるという確かな思いを伝えたいのです。その触れ方は決してせかされるものではなく、温かい愛に満ちたもの、静かでありながら深い、そんな瞬間なんです。その時、あの人は決して多くを語りません。ただ、その手のひらから伝わる熱と眼差しの奥にある真剣な思いが全てを物語ります。それはあの人が夢見がちな理想ではなく、現実的な愛を持ってあなたに誠実であろうとしている証。その触れるという行為はあの人にとってあなたの存在をさらに強く肯定するための行動であり、愛を形にするための術なのです。触れたいと思う瞬間、それは夜の静けさの中、月の光に照らされた魔法のような時間。
その時、あの人の手がそっとあなたの手を包み、温かい吐息が2人の間に降り注ぐでしょう。そしてあの人はそっとささやきます。あなたは私にとってただ一人の存在と。その言葉にあなたは確信します。その触れ方こそがあの人の真実の愛そのものだと。その後、まるで月の光が照らすような特別で静かなひとときが訪れるのです。ここから先の2人のストーリーは、月夜に照らされたその特別な空間でゆっくりと流れていきます。あなたとあの人はお互いの手のぬくもりを確かめ合いながらゆっくりと近づいていきます。その瞬間、周りの景色も時間の感覚も消え去り、ただ2人の存在だけが際立つような感覚が広がっていきます。あの人の指先がそっとあなたの方に触れていきます。その動きは慎重で、あなたが拒まないことを確かめるような優しさに満ちています。触れられた瞬間、あなたの体にはかすかな震えが走りますが、それは恐れではなく心地よい高揚感。あの人の指がそのままあなたの髪をゆっくりとすくい上げると、ほんのり甘い香りが漂い、二人の間にさらに深い緊張感が生まれます。月明かりに照らされたあなたの唇をあの人はじっと見つめます。時間が止まったかのように感じられる中、あの人の顔が少しずつあなたへと近づいていきます。視線を外すこともできず、二人の間にはただ静寂が広がります。そして触れるか触れないかの距離で、あの人は一度呼吸を整えるかのように静かに息を吐きます。その息遣いがあなたの方に届き、胸の高鳴りが一層強くなるのを感じます。ついにあの人の唇があなたの唇にそっと触れます。それは優しくて控えめで、あなたの気持ちを尊重していることが伝わるようなキス。それでもその瞬間に二人の間で走る感情の火花は抑えきれないものとなります。あなたがそのキスに応えると、あの人の手が少しずつあなたの背中に回されます。二人の体がさらに近づき、お互いのぬくもりが一つになる感覚が広がっていきます。キスは徐々に深まり、互いの思いを確かめ合うように、その時間が長く続きます。やがてあの人の唇があなたの首筋へと移ります。その動きは静かで慎重ですが、確実に情熱を含んでいます。あなたは自分の体が自然と反応しているのを感じます。あの人の手が背中をそっと撫で、心地よい刺激が体中を駆け巡ります。二人の体はさらに近づき、まるでお互いを確かめ合うように触れ合いながら、ぬくもりを交換していきます。あの人の呼吸があなたの肌に触れるたびに、鼓動が早まります。そしてあなたもそっとあの人の首に手を回し、愛情を返します。その瞬間、あの人の体が一瞬震えたように感じられ、あなたに対する思いの深さが伝わってきます。夜の静寂に包まれた二人の時間は、さらに濃厚なものとなり、言葉を必要としない感情のやり取りが続いていきます。肌と肌が触れるたびに安心感とともに抑えきれない熱情が高まり、やがて二人はその感情に身を任せていきます。それはあくまで自然な流れで、無理のないお互いを大切にする愛の表現。夜が深まるにつれて、二人の世界は一層濃厚なものになり、心も体も完全に一つになる感覚を味わいます。それは単なる欲望ではなく、二人の信頼と愛情があってこそのもの。二人の官能的な時間は、お互いの心をさらに強く結びつけ、その夜を永遠の記憶として刻み込みます。はい、というお相手の詳細なあなたに触れたいサインとシチュエーションをお伝えしていきました。お相手の方から積極的にあなたに触れること。ただし、その前にここですね。争いからの解決。あなたが手を差し伸べてくれたから救われたんだ。愛に気づいたんだ。っていうふうにお相手があなたに伝えてくるんです。その後はお相手に身を任せてください。お相手の確かな技で、確かな愛情であなたを包み込んでくれると思います。その眼差しからあなたは逃れられないでしょう。ということで、最後にお選びいただいたオラクルカードから癒しのメッセージをもらっていきます。
あなたの心に情熱の花を咲かせましょう。あなたの心は赤いチューリップ。愛と情熱を象徴する花です。この花が教えてくれるのは、あなたが自分自身を愛し、大切にする力を持っているということ。その愛が人とのつながりや新しい冒険を生み出していきます。これまで周りの人の目を気にしたり誤解されることを恐れていませんでしたか？でも大丈夫。あなたの魅力はありのままで十分輝いています。他の人の言葉に惑わされず、自分を信じてください。周りの出来事や心に響くメッセージに目を向けてみましょう。それは新しいチャンスや可能性を教えてくれるサインかもしれません。情熱を持ってあなたが本当に求めるものに向かって進んでみましょう。愛や希望はあなたの心の中から生まれます。その力を信じて自分の未来を作り上げていってください。赤いチューリップがそっと教えてくれます。あなたにはその力がありますというメッセージでした。そしてお相手と肌を重ねるタイミングとして、この満月のタイミングをチェックしてください。この動画を見てから直近の満月チェックして、このタイミングが訪れてくると思います。お二人の距離が一層深まっていくことを応援しています。今回はあの人があなたに触れたいサインとして、お相手が妄想しているシチュエーションを細かく出していきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングは以上となります。あの人があなたに触れたいサイン、そしてあなたに感じる性的魅力についてお伝えしました。今回も夜のちぎり、夜の妄想シリーズのスペシャルでお届けしています。今回は目を閉じてゆっくりリラックスして、お相手が妄想しているシチュエーションをお聞きいただけたらなと思いました。いかがだったでしょうか。目を閉じて頭でイメージすると、その光景が思い浮かびやすいようにお伝えしていきました。そして今回はこちらのクリスタルカードより、共通メッセージで1枚癒しのメッセージをもらっていこうと思います。はい、ではこちらのカードでもらっていきます。愛に包まれるサチャロ・カローズ・アゼツライトというパワーストーンですね。こちらガイドブックからメッセージをそのままもらっていこうと思います。サーモンピンクのような色合いですね。とても温かみのある色です。愛に包まれる。見ていきましょう。キーワードは平和、愛、豊かさ、喜びです。あなたは守られています。どうしたらいいかわからないと感じることがあるなら、今は手をつけないで大丈夫です。問題から逃げないこと、正面から向き合うこと、一人で頑張ることだけが正解ではありません。あなたを応援したい人、気にかけている人は必ずいます。誰かを頼ること、話を聞いてもらうこと、問題と感じることから一旦距離を置くことを自分に許してください。自分が楽になることを無条件に受け入れてよいのです。守られていることを信頼してください。やがて完璧なタイミングで全てが解決へと導かれます。アファメーション。自分自身が前向きでいられるようなおまじないですね。アファメーションです。私はどんな時でも守られています。これがあなたが愛に包まれる魔法のおまじないです。平和、愛、豊かさ、喜びがあなたのもとへやってくる。私はどんな時も守られています。これをぜひ口に出して言ってみてください。はい、というメッセージでした。今回こちらの共通メッセージをお受け取りください。ずっと風邪や喘息が長引いていて、鼻声だったり声が枯れていたりとかしていて、お聞き苦しいところもありましたが、どうぞご了承ください。なるべく早く回復していくように努めてまいります。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。